運動神経も頭も良くない。面白いことも言えない。はじめまして、突然のお電話失礼いたします。何をやるにしても人よりもすごく時間のかかってしまう僕は。おい、どこ行くんだよ。30までセックスしなかった男は魔法使いなんだよ。藤村さんって魔法使いなんですか？いやいや、だって僕まだ29ですし。嫌がってるだろ、このクソ野郎。僕はあなたを守れるように強くなりたいです。そして迎えた30歳の誕生日。いい加減にしろ。おめでとう、藤村くん。君は今日、魔法使いになった。僕とヒーローになりましょう。星村さんは私のそばにいてくれますか？力にはそれ相応の代償が待ち受けている。僕なんて全員ゴミ、誰もちゃんと愛してくれない。ヒーローごっこはお母さんとやりな。そんなんならヒーローなんてやめちまえ。見た目で人を判断しちゃいけない。大事なのは心だ。星村美希は生きてるって感じしません？何なんだよ、何なんだよそれ。お前の金玉ともっと話し合えよ。